赤とんぼ、昭和2年発表された曲です。作詞三木老夫婦、作曲山田耕作、日本の童謡唱歌です。2007年平成19年に日本の歌100選に選ばれました。赤とんぼは秋あかねとも言い、どこの場所にもたくさんいます。ここに出てくる場所は三木老夫婦が育った兵庫県の田舎の風景です。夕暮れ時に赤とんぼを見て昔を懐かしく思い出すという郷愁にあふれた歌詞です。美しい歌詞は1921年大正10年に出版された雑誌に掲載されたものです。三木老夫婦は小中学時代から詩や俳句を新聞や雑誌に投稿していたそうです。